昨年3月の野球ワールドベースボールクラシック WBC で一躍有名になったチェコ代表のパベル・ハジム監督が日本に帰ってきた。必勝ハチマキで話題になった名物監督は、今月6、7日に行われるカーネクスト侍ジャパンシリーズ2024日本 VS 欧州代表の欧州代表一塁コーチとして再来日。第二の故郷と愛する日本に滞在できることを喜びつつ、患者が待っているので、と長居できない切実な事情を明らかにした。取材、ザ・アンサー編集部、鉾丘雅弘、画像、意外な場所でオフを満喫するチェコ代表。3月でも上半身裸で、屈強な男たちが笑顔で大はしゃぎした実際の写真、兼業コーチ、ならでは悩みだ。欧州代表の一塁コーチを務めるハジム氏に、4日に練習試合が行われた大阪、京セラ D で話を聞いた。日本は第二のふるさと。戻って来られてとても幸せです。言葉では言い表せないぐらいです。溢れんばかりの笑顔を見せたが、愛する日本を満喫する時間は限られている。試合翌日の金曜日に帰らないといけないんです。月曜日には24人の患者が待っているので、ハジム氏は母国で神経科医を務めている。WBC チェコ代表は、ほとんどのメンバーが野球以外の仕事に就いていることが話題となった。15分おきに予約が入っているんです。多忙な医療も、野球の監督、コーチ業も、ストレスがかかるのは一緒だと笑う。今回の欧州代表には、ハジム氏と同じく、兼業、スタイルを貫くマルティン・ムジーク内野手もいる。WBC 1次ラウンド中国戦では、9回に劇的な逆転スリーランを放った。本職は地元野球クラブのグラウンドキーパー。何か変化はあったか本人に直接尋ねると、WBC 以降、より注目を集めるようになりましたが、僕の人生は何も変わっていません。今も芝を刈ったりする仕事をして、楽しみのために野球をしています、と明かしてくれた。寿司が大好きな2人は日本食も楽しみにしているが、仕事を休んで極東まで飛んできた理由はグラウンド上にある。ムジークは日本や米国だけじゃなく欧州にも優れた野球があることを示したい。ここで日本に勝ってそれを証明したいと意気込む。ハジム氏も私たちがこのレベルでできるぐらい優れていることを世界王者とも戦えることを示したいと声を揃えた。